その鳥は日本固有種で、キジ目キジ科ヤマドリ属の亜種。名前をコシジロヤマドリ。ヤマドリの中でも九州中南部でしか出会うことができない。40年前のハンターたち曰く、コシジロヤマドリは刺身がうまかったと。現在では販売禁止鳥獣や鳥獣保護法により食することは困難。YouTube ではコシジロヤマドリのことをもう少し紹介しています。ぜひ遊びに来てください。